今回の高橋ファイルはダイソンの掃除機、充電ができないということで、充電できないとバッテリーが一番最初に怪しいですよね。早速見ていきます。
へいへいへい、コーヒーです。いつもありがとう。いただきます。おお。OK ですね。この電池は廃棄です。充電確認します。22W で充電入ってますね。今回は電池電圧 0V。充電しても充電が入らないという、0V って復活してもダメですからね。ということで、今回は以上になります。今ほとんど満充電なんで、充電も停止かかってますね。まだまだ使用できると思います。今回は以上です。ほらもう一丁、これは修理書。さあもう一丁、高橋ファイルの動画。ファイルショー、ファイルショー、修理動画ショー。またね、バイバイ。元ネタは RC サクセションのロックンロールショー、替え歌です。